というわけで、今日は寝起きのあーちゃんが来ております。はい。あーちゃんおはよおはようございます。う。大丈夫ちゃんとマイクから離さないでね。マイクから離さないでね。はい。まあ、そんな、ちょっとあーちゃんの声が、あれなんかテンション低くないって思われる方もいるかもしれませんが、寝起きです。はい。ほんの5分10分前に起きたみたいです。はい。というわけですけど、まあ、タイトルコールいっちゃいましょうか。はい。今回こそはバッチリ決めるよ。虹色ラジオ、虹色ラジオ。はい。いひかと、あーちゃんの虹色ラジオ。何笑ってんだよ。もうちょっとあーちゃんまだ変なテンションだからね。うん。もうちょっと絶対頭働いてないでしょ。うん。今ね、飲み物飲んでるから大丈夫。何飲んでんの？ね、コーヒー牛乳。コーヒー牛乳。うん。微妙な。まあね、じゃあ、まあ、若干目を覚めていただいて。はい。いやー、本当にね、なんかもうあーちゃんめちゃくちゃ寝たんでしょ？うん。寝たのいつだって？ね、何時だっけ？あ、でも昨日夜中になんか、メッセ送ったでしょ。あ、送ったね、そういえば。あ、その後寝た。あれ何時ぐらいだっけ？教えた。夜中だ。そうそう、でもなんか、来たと思って。あれから寝たのね。うん。そうですか。でも、ひかしも起きてたんでしょ？俺は起きてたよ。俺起きてたけど、今日もちゃんと8時に起きたよ。寝てないな、そんなに。俺そんなに寝なくてもいい人だから。おー。いや。もうね、なんか、いやあーちゃんのテンションがちょっとね、あれなんでね。もう、じゃあもう早速いきますよ。今回のテーマで。はい。今回はね、ちょっと料理について話してみようかなと。うん。思うんですよ。あーちゃん、はい、料理が得意じゃないですか？そうだっけ？そうだっけじゃねえよ。そうだっけ言われたら話終わるやん。料理、まあ、できないことないぞ。いや、お前得意やん。料理食べるより作る方が好き言うてたやん。うん。しかもあなた調理師免許持ってるやん。持ってます。だからもっと得意で胸張れや。はい。もうちょっと大丈夫かな、あーちゃん。頼みますよ、本当に。はい。はい。じゃあね、あーちゃんじゃあ、そんな料理が得意で大好きなあーちゃんですが。じゃねえよ。あーちゃんの得意料理とかあるの？得意料理ありません。だから話が終わるだろうって。なんだろう、得意料理ってわかんないもん。いろいろ作るから。もう、じゃあ何でも作れるってことね。時短料理は得意かな。手抜き？うん。どんなのがあるの？手抜きだけど美味しいんだよ。分かった。美味しいのは分かったから。グラタン。グラタン？うん。どんな感じで作るの？具材を小麦粉で。具材入れて、牛乳と小麦粉入れて、うん。あとオーブンだっけ？そう。マカロニ茹でてる間に、
とりあえずもう具材小麦粉つけちゃう。うん。でそれをそのままドバーってやっちゃって。うん。うん。あ、まあ牛乳使わないけど。あ、そうなんだ。うん。豆乳。あー、なるほどね。うん。だからもうなんだろう。具材、オーブン焼く前だったら5分でできる。まあね。うん。オーブンあるからいいよね。はあ、もしじゃがいもとか入れるならもうマカロニと一緒に茹でちゃう。あー、なるほど。うん。それで作るわけね。うん。寝るなよ。起きてるよ。ほんとかもうあーちゃんちょっとほっといたら寝そうだからね、また。大丈夫大丈夫。ほんとか？うん。まあお疲れだったんでしょうね。うん。って。いやいやいや。もうなんか今日ちょっとあーちゃんのちょっとテンポが悪いんで。はい。大変ですけど。ね。うん。もう終わっちゃったよ、料理。だって料理はお菓子の方が得意だもん。お菓子もいいじゃん、お菓子も料理で。あ、そうなの？お菓子作りじゃん？うん。うん。で、得意なお菓子作りは？ブンシュークリームが一番得意。どうやって作るのあれ？どうやってって言われてもな。もうどっちかというと鍋の方が多く使うからな。鍋？そう。牛乳とか温めて作るやつで小麦粉も炒めるっていう。シュークリーム？そうそう。シュークリーム小麦だってシュー生地小麦粉ないと膨らまないよ。なるほど。シシュー生地ってどうやって作るのあれ？まずバターと水と、まあ、牛乳豆乳でもいいけど、温めて温まったら小麦粉ドバーって入れて、で急いで混ぜてみたいな。結構大変。ほんと説明下手だね。ややこしいよ。でもね、見たらね言ってることわかる。そりゃそうだけど、それをあなたに口で伝えてもらいたいわけですよ。見てない人がわかるように。じゃあとりあえずじゃあ鍋に、バターと水と、牛乳入れて、バター溶けるまで、バター溶けたら沸騰するまでちょっと待って、で火止めたらすぐに粉入れて、急いで混ぜて、で急いで混ぜたらまた火つけて、水分飛ばすように炒める。分かったそこで。いやあんまり。いやそれだいぶ作ってる人は絶対わかるやつ。だから作ってる人は説明しなくてもわかるんだよ。言ってることは結局でもお菓子作りは口で伝えるの難しいよ。じゃあもう気になる人は動画見てってことですね。じゃあ動画撮るか。シュークリームじゃあ撮りましょうよ。あちゃん式の。でもあれだよ、あなた目分量やめてね。お菓子は目分量じゃないから大丈夫。いやー、じゃあ何、シュー生地膨らますのはどうすんの？溶き玉を入れて混ぜて、もうほんとね、生地がリボン状になるまで卵を入れて混ぜる感じ。でもそれ見極め失敗すると膨らみません。なるほどね。そこが難しいわけね。難しいよ。でも一個いいのはやっぱ家にある材料でできるところ。まあ家にある材料。だいたい卵と牛乳と小麦粉とかあるでしょ。バターなかったら油使えばいいし。なるほど。
あーちゃんとこバターないからオリーブオイル使ったりする。あ、オリーブオイルでもいいんだ。うん。それはいいね。うん。うん。俺牛乳はないから、じゃあ牛乳だけ買って今度作ってみようかな。うん。豆乳もないの？豆乳もないよ、もちろん。じゃあ乳冷製品蔵庫がないんだよ。どうやって保存するの、食品？冷凍庫はある。冷凍庫ある。なんで？だから冷凍庫で保存できるものは保存できる。おー。だからね、夏場はね、ほんと結構ね、大変なのよ。卵とかももう買えないからね。そうですね。うん。だってよく料理してるじゃないか。だからもう買ったら全部その日に使う。毎日買い物するのか。それはするよ、毎日。主婦。なんで毎日するもんじゃないの？買い物って。いや、買いだめだよ。ほんと、俺買いだめはそういうものはしないな。だって野菜とか卵1日で使い切れないもん。まあ卵はね、なんか冬場とかは全然パックで買って置いてるけど、野菜とかまあまあもう1日1回で使うね。あら。だから結構な量ができちゃうんだよ。うん。全部食べちゃうの？そうそう。すげえ。食べちゃわないと。もちろん腐んない野菜は置いとくよ。玉ねぎとかさ。玉ねぎとじゃがいもは常温ですもんね。そんなに腐んないから。人参も。うん。ああいうのはいいけどね。なんかもうキャベツとかはダメだからさ。ダメダメ。うん。だから、持たない野菜はもうその日1回で使っちゃう。そうなんですよ。冷凍庫あるのは不思議だわ、逆に。ねえ。いや、俺もさ、もうずいぶん昔なんだけどね、買ったの。なんで冷凍庫できるの？まず、多分買ったの真夏だったと思うんだよね。クソ暑くてさ、なんか、もう冷凍庫あったらいっぱい冷凍保存できるって思ったんだろうね。アイスとか。あと結構大は小を兼ねる的な感じでいけるかなと思ったけど、ちょっとさすがに冷凍庫じゃ厳しいものも中にはあるからね。ね。それこそ牛乳とかね。まあまあ、その度こう解凍すりゃなんとかなるかもしんないけど。牛乳解凍はね。ね。そう、あと、マヨネーズとか一度凍らして解凍したら分離して大変なことになっちゃった。まいちゃん買わないからいいけど、はい。そうだね。マヨネーズ大嫌いだもんね。アレルギーだからね。そうだね。マヨはアレルギーなんだ。お酢がアレルギーなの。酢なんだ。へえ、珍しいというか。じゃあもう、酢が入ったものは全部ダメなんだ。ドレッシングもダメ。へえ、それはちょっと知らなかった。なんかマヨネーズはなおさら匂いでダメだった。へえ、酢飯は？酢飯、火通ってたら大丈夫。ご飯で火が熱いうちに。それぐらいでいいんだ。まあでも、なんだろう。冷めたご飯にもし酢入れてたとしたら、ちょっと危ない。なるほど。まあアレルギーだもんね。なんかお寿司食べるときは何もない日に食べたりする。なんかあったら嫌だから。なるほど、大変だね、なんか。味は好きだから。酢アレルギーとかね、酢なんて結構入ってるもんね。そう、でも火通してるやつも多いから。でも、だから刺身とかでも締めてある系はダメだもんね。そうね。へえ。酢豚は火通ってるから大丈夫。大丈夫、なるほど。そっか。中華はすぐしっかり火通すから。そっか。じゃあちょっとそれは覚えておくよ。入れないように間違えて。そうそう、入れたりね。なんか、あーちゃんとご飯食べてる時にドレッシングとかかけちゃったり。でも命に関わるもんじゃないから。そうなんだ。どうなっちゃうの？ジンマシンとか？いや、
食べたもん全部戻しちゃう。うん、ダメだね、それ。あら。要注意だね。激痩せするやつだね。やばいね。もうほんと注意しとかないと。だから俺てっきり単にマヨネーズが嫌いなだけかと思ってた。マヨネーズは昔からほんと匂いから嫌いで。へえ。うん。なんか食べた瞬間気持ち悪くなるから嫌いになっちゃった。まあまあ、いいんじゃん。マヨネーズ大好きだったら太っちゃうけど。あ、ほんと。マヨネーズ嫌いなら。まあ太りはしないか、そんなに。うん。そっか。じゃあ酢の物だけ？酢の物、ダメだね。なるほど。ジャンクフードも結構入ってるから危ない。どんなの入ってる？ピクルスとかもつけてあるだろう。あれもダメなんだ。そっか。まあちょっとだから大丈夫と思うけど、一回ピクルス抜き忘れたら、味はまあ美味しかったけど。まあまあピクルス抜いてくださいって言うしかないもんね。そう。あとタルタルソースとかは？ダメだよね。あれもマヨネーズの仲間だもんね。仲間だね。ケチャップは？ケチャップ大丈夫だったんだよね。あれ入ってないのかな。トマトで酸味があるのかなと思って。トマトの酸味か。そういう酸味は大丈夫なんだ。大丈夫。なるほど。まあケチャップダメだったらさすがにもうハンバーガーとか食べれなくなっちゃうよね。ね、なんかお酢って何が入ってんだろうと思って。他に何の成分がダメなのかなって分かんないの。そうなんだ。もうそれ子供の頃からでしょ？そう、なんかでもずっとアレルギーって気づかなかった。20歳過ぎてから知った。ちゃんと調べてもらったんだ。調べて、てか自分で、なんでそうなるか食べてみて、原因が分かって、調味料ちょっと飲んでみたわけよ。なるほど。1日1回。どれか別の。はい。で、お酢だってことが分かって。もう飲むたびに戻したのね。全部戻したから、お酢だと思って。なるほどね。なんか酢が受け付けないってそういうのあるんだね。みたい。なんでと思って。で、お試しでレモン汁飲んでみたら平気だったし。そういう酸味は大丈夫なんだ。みたい。難しいね。ねえ。そっか。じゃあ酢ってなんだろう？酢酸。そう。まあちょっと化学式を分解してみるわ。研究してみてくれ。でもなんかどこにも要素は見つかんなくてね。なるほど。もうちゃんと一度調べた方がいいんじゃない？本当だよ。そういうね、病院とかで。でも貧血気味だから血液検査避けてほしいって言われてるし。マジで？貧血気味なんだ。貧血たまに。それで起きれないんだ。忘れた頃に来る。ある。そっか、じゃあ血を増やすもの食べないと。ね、鉄分系だっけ？鉄分系。ほうれん草、卵、レバー。いいね。その辺食べとこう。もうレバーとほうれん草を炒めて卵で閉じれば完璧だね。いやー、そっか。そういうなんかアレルギー系ってないからわかんないんだよな。ほんと大変だよ。いろんなアレルギーあるもんね。てか見つかってないアレルギーもあるみたいだから。なんかアレルギーの血液検査表見たけどお酢っていうのなかったし。そうなんだ。それでそれ見てから行こうと思ったわけよ。アレルギーリストないから、じゃあ血液検査血抜かれるだけならやめとこうと思って。なんやねんそれ。いやそんな抜かないでしょ。そんな抜かないのかな。知らないけど。そんな抜かないでしょ。多分。
ちょっとじゃん。ちょっと抜くだけじゃん。いや、健康診断の時ぐらい抜くならきついなと思って。あ、健康診断の時結構抜くんだ。抜いてるけど、その料理きつかったから。終わった後フラってきちゃったから。ああ。うん。それは大変だね。ねえ。だから血液検査だとこのくらい抜かれるのかなと思って。なるほど。200とか ?200 億ね？いやでも献血ってそうじゃん。少ないので200とかじゃん。あーちゃん献血できない。だよね。だから献血ほどはじゃあ取られないってことか。献血はね、体重も関係するからダメ。マジで？あーちゃんそんな軽いんだ。だってあれ50キロあっちゃダメなんでしょ？50キロないと。あ、そうなんだ。あれ何キロからだっけ？そんな結構ハードル高いの？女性だったら結構50以下とか多いじゃん。でも体重測らされる。まあそうだけど、へえ、40キロとかじゃないの？いや、なんか50キロ切ったら、服着て50キロだったらそれもダメだったみたいで。へえ。断られたことあるんだ。あーちゃんなおさらダメだから。ああ、そっか。一回なんか呼ばれたけど、ご協力してくださいって血液型聞かれて。一番協力しなきゃいけないから。あ、そうない血液なんだ。A 型だから。A 型ってそうなの？ A 型足りない、A 型とかは足りないんだ。すごい足りない人多いんじゃないかな。へえ。だって多いから。ああ、その人が多いからね。なるほど。でそれで呼ばれて仕方なく行ったら体重ダメって言われて。なんか悲しいね。呼ばれて。呼んどいて何と思って。恥ずかしい思いするわけじゃないですか。そうだね。何ももらえないしね。そう。でしかも荷物持ったまま乗ってダメだったから。そっか。じゃあどっちにしろ献血はできないと。200は多すぎるわ。献血ね、確かね、200か400を選べるんだよ。400危ないんじゃない？いやいや、危なくないでしょ。ちゃんとそういう献血で取ってるわけだから。そうか。血増やせる人ならいいけど、すぐにでも。だね。ね。そんなわけで今日はあーちゃんのアレルギーに対してのお話でした。なんでアレルギーなるの？アレルギーをテーマに。でもそれ料理のテーマにできるわ。そっかそっか。私作る相手はもうアレルギー持ってる人いるから。でもいろんなアレルギーに対処した料理って大変じゃない？あっちゃんの場合は身内にいるからごまとかエビも使えない。でもそういうのも面白いかもね。なんかとりあえず多いアレルギーからで、まさかの少なさの米のアレルギーでもあったからね。誰が？身内の人が。そう。米アレルギーはきついね。ねえ。米食えないんでしょ？いやでも食べてはいるけど、大丈夫なのと思って。でも米とエビがそのアレルギーあるけど高くはない。食べても大丈夫だって感じ。いや結構そういうアレルギーの家系なのかね。家系っていうか相手がそういう家系でした。なるほどね。大変ですね。大変ですよ。じゃあそんなアレルギーの人も食べれるようなレシピを今後作っていくというあーちゃんでした。そう。じゃあお菓子も作ってみよう。低アレルギーのケーキ。いいじゃんいいじゃん。卵食べれない人もいるだろうし。そうなんか普通例えば
こういう料理だったら卵を使うのにあえて卵を使わない料理とかね。おー、難しいね。いやそれはもうあーちゃんが卵の代わりになるものないことはないけどだからそういうのを一個一個こうやっていくのもいいんじゃん。うん、実験しようまた。ね。うん。じゃあそんなわけでちょっと料理人のあーちゃんも楽しみにしつつはい。今後こうご期待ということですね。ですね。ですね。うん。まあそんなわけで。いひかさんの得意料理何？いひかさんの得意料理は？今思いっきりなんかちょっとマイクがオフってたからもう一度言って。こら。違うあなたよ、あなたのせいよ。嘘。同じとこにいるよずっと。嘘、なんかすごい今声変だったよ。なんで？知らない。なんかいひかさんのごちょごちょごちょってなんかすごいなんか水の中潜ったような声してたよ。なんだろう。あ、自分で押さえてたマイク。おい抑えるな。でも間違ってだってスマホ持ってたからさ普通に持って絶対そこ抑えちゃダメ。うん、得意料理聞きたかっただけ。ああ、俺の得意料理ね。だってよくあげてるじゃないか。そうそう。俺ね、結構ツイッターに料理をあげてるんですよ。ツイッターのネタにしてるんですよ。得意料理っていうのはないけど、やっぱ最近もうハマってるのは小麦粉ね。小麦粉料理です。うどんとかラーメンとか肉まんとかパンとか、手打ちですか？もちろん手打ちだからそれにハマってるのよ。おー。いやうどんはね楽しいよ。なんか小麦粉にそう塩を入れたらうどんで、乾水入れたらラーメンで、卵入れたらパスタになるからね。なんかほんとそれでだから作ってみると結構いろいろと応用が効くし。パスタ入れるときさ、重曹と一緒に茹でてみて。パスタを茹でるときに重曹入れて、そしたらラーメンになるじゃん。お、分かってる。それはもう昔散々やったよ。やったんか。ほらパスタ麺はさ結構買いだめできるからさ。そう。それでラーメン食べたいなって時に重曹入れて、そうだからあれなの、その普通に麺打ちの時も、乾水の代わりに重曹をお湯で温めても乾水代わりになるのよ。でもまたこう一応中華麺になるからね。どこに習ったんですか？いやそれはネットで調べたよ。ネットにも載ってんだ。それは探せばありますよ。なんであーちゃん自分で頑張っちゃったのに。そんなの今の時代ありますよ。うわ、化学式で見つけたのに。何、あーちゃん自分で見つけたの？だって化学よくやったから。すごいね。で化学式使って計算してやってみた。そっか、それはなんかすごい逆に。だってなんか一時期なんか流行ったんだよ。なんか YouTuber だかがやったんだかで。YouTube 頭いいなみんな。そう、それでねやってみたのよ。本当？だから重曹もその温めるとなんか変わるんでしょ？てか、また化学式が。学生時代に実験室でわざわざやったことなのに。そうなんだ。実験ずっと実験してて。いいな。理系のあーちゃん、さすが。理系に見えないと思うけど。ね。でも本当理数系だもんね。一応白衣着てずっとやってたよ実験は。へえ。じゃあそんなあーちゃんの知識もこれからちょっと生かしていこうかな。そうなんかいろいろ俺そういうこともちょっとね新しいなんか化学式で料理作りましょうよ。なんてよく料理は科学だって言うから。それをそれで、勘違いして勉強してた。そうなんだ。いやいいじゃん。それをちょっと YouTube でやって、なんか
面白いの見つけたらバズるかもよ。そっか。面白いな、化学式。でもね、みんなクラクラするからね、聞きたがらない。まあね。だからそこは全部知識としてあーちゃんが知ってればいいんだよ。あ、そっかそっか。これとこれを混ぜたらこうなってって。まあ危ないことしないように見てればいいのか、私が。そうそうそう。塩酸と硫酸は混ぜないようにしてもらえれば。なんか怖いことになりそうだね、それ。先に水入れないとダメなんだけどね。そこで火つけたらドカーンだからダメ。それ怖いね。あんまりそういう怖いことはやめようね。いや、あっちゃん見てるから大丈夫。いや料理に使うの？塩酸とか。じゃあ使っちゃダメだよ。だよね。塩酸ダメよ。だよね。じゃあいいじゃん。料理だからね、やるのは。でもし料理を実験室やるってなったらいろいろ危ないからね。まあね。じゃあちょっとそういうなんか面白いさ、料理系のちょっと YouTube やってこうよ。レイさんのにじみつチャンネルで？もちろん。俺が助手で。なんでやねん。なんで？いやもうあーちゃんの言われるがままに。あーちゃんの方が助手っぽくない？まあね。じゃあ、助手が指導する動画。いやもうあれだよ、監修の先生だよね、それじゃ。監修の先生が俺に教えながらそれやってってそれもいいね。そうそう。いやだから、あとなんかこうさ、なんかありえない組み合わせとか、あまりない組み合わせの料理とかも作ってみたいんだよね。そう。もちろん美味しいやつね。唐揚げにチョコレートみたいな感じ？イメージは。まあそんな感じ。例えばドリアンを作ってなんか美味しい料理を作るとか。あんまないじゃん、ドリアンケーキとかも。ないよ。でもそういった惣菜ケーキになるぞ。そうなの？惣菜ケーキはなんとかなんじゃない？まあね。なんかそういう面白いの作ったら面白いじゃん。そういうのもやっていきたいなと思ってね。いや、インチキたこ焼きとインチキマカロンなら作ったことあるから。何それ？いや、シュークリームをたこ焼きに見せるように作ったこともありますよ。そういうのも面白いかもね。それ結構そっくりに作って。料理実験室って感じだね。でも料理はおまけでしょ？おまけって？だって基本は音楽だから。そう、それなんか言ってたね。あちゃん何だから料理チャンネルにするのと思って。YouTube 音楽系はどうするんだろうと思って。音楽系ってどういうこと？普通に MV とか？とかもそっちにチャンネルに載せるよなと思って。載せりゃいいんじゃん。載せりゃいいんじゃん。料理もできるよってやつか。まあレペゼンみたいな感じでいくか。てか確かに2人とも料理できるもんな。して料理もう音楽しながら料理？まあ音楽基本をやるけど、実はそのアーティスト、私じゃあ料理もできるよみたいな。そうだからその、ある程度さ間口を広げた方がいいじゃん。確かに。だからそこから引っ張ってなんか何人か音楽も聴いてくれたらいいねみたいな。まあ何にせよ人気出たらさ、それなりに音楽も聴いてもらえるじゃん。確かにね。なんか多分料理っていろいろできると思うんだよね。でももうなんならどっかに出店とかしてさYouTube で人気が出たらよ。出たらね。そして出店してその横でさ CD とか売るのもいいじゃん。確かにね。
そういうわけでやっぱこういろんな形でね、でいかなきゃいけないってわけですよ。ですよ。そんなんね、やっぱこう、もう格好つけててもダメじゃん。確かに。まあその点結構ね、虹を見つけたってなんかこう料理も美味しそうじゃん。というわけで、まあそんな今後の展開も期待しつつ、今日は終わりたいなと思います。じゃあ、というわけで、いひかと愛ちゃんでした。なんか言えや。今終わりかと思った。でしたで揃えてくれるかと思ったんだけどね。忘れてた。じゃあせめてその後いつものようにあーちゃんがバイバイとか言うかと思ったんだけどね。そっか、バイバイ。じゃあそういうわけでまた。また。